しワンバウンド目の目測が難しいのかもしれません。川端自分で左足シュートを打っていて決まった。強引に同点に追いついた。今シーズン12点目、やりました川端健吾。いやかなり体勢は悪かったんですけどね、はい、強引にシュートまで持ってきましたね。地味の追いついた。4月のリーグ戦と同じ展開、アダユトに落とすかと見せかけて中澤がついている中で決めましたよ。ちょっとディフェンスに当たってるかもしれないですね。ああそうですね、変わってますねコースがね。シモグラス選手に当たってコース変わってますね、はい、これはイクラ取れません。ちょっと逆モーションになっちゃったんでイクラ選手からすると難しいシュートになってしまいましたね、しかしこの川端の強引さ、いや素晴らしいんじゃないですか、特に最近